間違い探しの里。問題数全5問。制限時間各90秒。間違い数各3個。ゲーム開始。第1問。森の中で暮らすクマさんの画像から間違いを3つ見つけてください。残り60秒です。答え合わせです。この画像の間違いはこことこことここでした。第2問。部屋で気持ちよく眠る猫の画像から間違いを3つ見つけてください。残り60秒です。答え合わせです。この画像の間違いはこことこことここでした。第3問。海で泳ぐイルカの画像から間違いを3つ見つけてください。残り60秒です。
答え合わせです。この画像の間違いはこことこことここでした。第4問、アイスを食べる子供の画像から間違いを3つ見つけてください。残り60秒です。答え合わせです。この画像の間違いはこことこことここでした。第5問、花火を楽しむ親子の画像から間違いを3つ見つけてください。残り60秒です。答え合わせです。この画像の間違いはこことこことここでした。今日の間違い探しは以上です。全問正解できましたか？間違い探しを毎日続けることで認知症予防につながります。このチャンネルでは毎日17時頃に動画を公開しているので、ぜひチャンネル登録をして毎日の日課にしてください。本日の脳トレお疲れ様でした。